前田殿も。毎度、岩本でございます。12月1日、NPB 規則委員会、リモートなんですけども出席させていただきました。私こう見えて規則委員なんですよ。規則委員の一人なんですよね。毎回、NPB、そして選手会、そしてアンパイアの方々、審判員の方々、そして記録委員、そして各、球団のね、方々、いろんな方、プロ野球界に携わる有識者の方が、そこに集い、規則委員となり、プロ野球の規則について議論する場なんですよね。今回も、やっぱり、日本ハムのエスコンフィールドの、60フィートの、ファールグラウンド問題も議題に上がりましたし、その他にも、まあ、メジャーリーグのそのアグリーメント規則にやっぱり準じていくのか、日本のプロ野球の独特のルールや規則もあっていいんじゃないのか、もしくは今国際化がすごくね、どのスポーツも盛んであり、プロ野球もね、WBC でオリンピックと、参加している中で、世界基準をNPB で採用し、そして、日本にも、多数存在するアマチュアの野球のルールとも照らし合わせながら、どれが一番最善なのかというのを、話し合うのが規則委員会なんですよ。そこに、プロ野球 OB としてね、参加させてもらい、各有識者の方々と、すごく突っ込んだ会議を今日させていただきました。冒頭にも言いましたけども、皆さん一番知りたいのは、新球場ですよね。で、僕は、まずもって手を挙げて発言させていただきました。そこでちょっとエクスキューズつけさせてもらったんですけども、私がファイターズ OB であり、そして、まあ、エスコンフィールドに対する思い入れがあるなどね、そういう色眼鏡的なことは、省いてくださいと、一プロ野球界の OB として規則委員として、そしていろんな方面から質問を受ける、取材までも受ける身でありますので、こう時系列とともに皆さんの見解意見を聞かせていただきたいというスタンスで僕は挑まさせてもらった、挑むって言ったらおかしいですね、参加させてもらったんですね。でその中で誤解があっては困るので、僕自身こうリモートでの出席だったんで、誤解があっては困るので、僕なりに入ってきた情報と、いろんなこう調べた上でのことをまずをもって発言して、そしてそこでなんですけどっていうことをいこうと思うと、競技委員長の方からみんなそれも分かってるからいいよと、割愛していいよって言っていただき、スムースにことが進むようにね、配慮までいただきましたね。でそこで僕が発言したのはね、やっぱ一番は英文を、日本語に和訳した時に何が起きたのか、これね、いろんな意見が出たんですよ。これ確定じゃないんですけども、議題に上がったことを言うんですよ。やっぱレコメンテッドって書いてるんですよね。 It is recommended that the distance from home plate to the ってこう書いてるんですよ、バックストップと。だからホームプレートからバックストック、バックストップまでフェースラインから、60フィートを推奨するって書いてあるんですよ。確かに英語だと。ファイターズはこのアメリカのね、ボールパーク設計会社にこうそれを依頼委託して、で建設に入り、でまあズバリ立派なボールパークができたわけなんですよ。95%、もう97、8%までできてるんじゃないかな。でその中で、でも日本のパリーグのアグリーメントに沿った建設工程ではなかったというところにこれ問題が起きてるんですよ。先日コミッショナーからもね、コメントが発表されましたよ。やっぱり確認作業が怠っていたので、規則、日本の規則本に書かれているその文言に沿っていない、これはファイターズはそれを認め、もう社長をはじめ、謝罪までし、今後の方針を12球団のこれね、規則委員会とは別に12球団実行委員会っていうのがあるんですよね。そっちレベルなんですよ。球場を使用していいのか、で今後どういう対策があって、それをみんなが納得するものにするのかというのは12球団実行委員会の方々の話し合い部分で、私たち規則委員会は今回は解釈の変更がどうあるべきなのか、解釈の変更をするのか、いや日本の、ね、この和訳された時も多分一人じゃない、和訳された人たちがあえて60フィート 18.288 メートル以上必要だとあえて歌ったんじゃないかという意見も出て、和訳の見解の違いがあったんじゃないかという意見も出て、これがね、
答えがないの。ほんで、まあ、答えがないというのは、なぜ18メートル以上必要なのかという、何々だからもないんですよ。なので、皆が憶測でね、まあ僕はね、実際アメリカの球場も見て、そこでプレーもしたことあります。マイナーリーグですけどね。実際、プレーには影響はない。でも個人記録には影響がある。まあこれはファウルになる。ファウルにならずにキャッチャーフライになるとかいろいろあるじゃないですか。で、そういう意見も言ったし、今プロ野球の試合がスピード画がすごく取り沙汰される中で、ファールグラウンドがやっぱクッとこうタイトになっていると、アンパイアとベンチのコミュニケーションと、選手とベンチのコミュニケーションが圧倒的に早いんですよ。なので試合展開も圧倒的に早い。これは自分の感想なんですね。まあそれも伝えさせてもらい、僕は個人的な感覚で、ファイターズの OB とかじゃないですよ。個人的な感想で、あのサイズで試合が行えるんであれば、実際メジャーリーグもそれは何シーズンももう行われて実績まであるので、解釈の変更を皆で認め、寛容な処置、寛容な、理解を設けてはいかがなんでしょうかということを述べさせてもらったんですよ。というのはね、やっぱ世界に向けて発信しているあのボールパーク、確かに踏まなければいけない工程は抜けていました。ファイターズが認めて謝罪したことですから、僕も、ああ、やっぱりそこには組織、皆が集まっているね、足並みを揃えたルールが存在するんだな、ああ、やっぱこうやって謝罪されるんだなと思った。まあ、それはそれで納得はいったし、でそこに12球団実行委員会の方が、じゃあここ1年2年の間に回収して皆が納得して、規則内に収める、これを条件に来シーズンをスタートさせようということになったんですよね。でもこれはね、規則委員会とは別で、来年シーズン遅れるんやったら再来年もできるんじゃないですかっていう素朴な疑問も生まれたりとかね、まあ、そういうことがあったんで、議題の中にその18メートル必要な根拠が見当たらないということと、でこれね、まだ意見がこれ分かりました。はっきり言って、このサイズでも圧倒的にことが進むことが早いので、アメリカでも実績がありいいんじゃないか、これ僕そっち派でした。なのでそれを是非するのは実行委員会なんですけど、この解釈の変更を認めて歌い直してもいいんじゃないでしょうかということを僕言わせてもらったんですよ。賛同してくれる方もおられました。でも今現在は60フィート18メートルに 18.288 メートルが必要と書いているんだから、それに目を通しながらそれに沿った球場を作るのは当然だろうと、でそういったことも、そういう、まあ今回すごくこれが問題になって、問題にならなくてもこの解釈の変更はあっていいんじゃないかというような意見もあったりとか、意見がいっぱい出たっていうのは規則委員会の会議ですからね。結果は出ませんよこんなのすぐに。というのは13日でしたっけ、12月13日にプロアマの規則委員会、だから統一するべきところは統一する、でもプロとアマと違う、これを区別するとか区別するというような話し合いが行われるんでしょうね。まあそこで僕議題の提案として、ファーストベース、接触で怪我する人がやっぱりあまりにも多いので、ソフトボールのように第二ベース用意していいんじゃないでしょうかっていうことを言わせてもらいました。そうするとね、もう僕この間男子のソフトボール見て特に思ったんですよ。でオリンピックのソフトボール、女子のソフトボール見ても思ってたので発言させてもらったんですけど、もう数年前から僕よりも以前に審判員の方とかでいろんな有識者の方がそれを提案してるみたいなんですよ。でそれをね、やっぱプロアマでやっぱ統一したい部分なんですって、それは第二ベースは。なのでこれは議論が続くことでしょう。うん、まだ結果はすぐ出ないと思いますけどね。なので今日参加して、僕今話前後しましたけど、やっぱ議題に上がることは皆が注目していることですし、で疑問に思っていることもやっぱファンの方々もあるじゃないですか。ということは僕らも疑問に思っていることを皆が意見を出し合って、そして選手会代表で来てる方は選手会に持っていき、選手会でも話をして、このルールどうかねとか、この規則どうかなっていうようなことを記録員の方、審判員の方、もう一度話し合い、腹を割ってね。で、そこにまた規則員の方が集まった時には、もう一度吟味して、あ、それなら変更していこうじゃないかという手段なんですよ。これが、そういう段取りで進んでいくんですよね。まあ、今回こそ、決定はまだありませんが、解釈の変更は、今までも何度もありましたので、メジャーリーグのルール変更や、これ同じルール歌ってそうでもやってること違うよねみたいな、セットポジションのストップとかあるじゃないですか。まあそういうのも何度も見直しがなってるので、今後もこの話は続くと思います。でも僕は経験を踏まえてね、ファールグラウンドを、まあ、少しタイト気味に、今の野球の流行りじゃないですか、することによって展開の速さと、そしてファンの方々の一層の興味を得られるってことは言わせてもらったんですよね。それをどうするかっていうのは、これ実行委員会のやることで、僕らのその今日の規則委員会で決定とか
そうだよねっていうことじゃないんですよ。だから2つの例があるんですよ、これは。だから規則委員会でやることは、あのレコメンテッドっていう言葉を推奨、推薦しますよ、推奨しますよに変えるべきなのかどうなのかというのを、これから皆がもっともっといろんなケースを浮かべて話し合いが続いていくことでしょうね。こぼれ話的にね、僕もコメントしたんですけど、ある方がね、やっぱりせっかく作った球場で、ね、メスを入れて改修工事するっていうのは望まないと、そういう感想を持っていると。でもある人は、僕もそう思うと。でもルールがやっぱ今現在では60フィート以上ってなってるじゃないかと。やっぱそれが実行委員会で、うん、やっぱり工事しろよって決定したんであれば、それ私たちは何も言えないしねとかね。結構ね、あの人間らしい血の通った会話するんですよ。プロ野球発展のためにね、ファンの方々が納得するためにしっかりとその意見を出しながら、うん、脂っこい話までしますからね。で、これから12球団実行委員会が、この今後ね、これ僕ファイターズ OB の意見ですよ、こっからは。実行委員会の方々が、うん、やっぱちゃんとルール守れよ、ね、この話おかしいじゃないか。もうこれも当然の意見でしょうね。でもファイターズは、アメリカではって言ったところで、ここは日本だよ、この意見も当然。うん、アメリカの会社がどうのこうのっては、これはまかり通らないことで。でも、話し合いの中でね、今後のプロ野球を、今後のファンの方々の注目を、で、グローバル化していってる、その日本の野球が、世界基準、もしくはメジャーとの、関係、で、韓国や台湾、で、中国も野球始めてるし、で、ヨーロッパでも野球やってますよ。最近、すごく広がっていってます。そこに向けてのグローバル発信といった意味では、どうなんでしょうかということを、これは規則委員会の方々も、そして、実行委員会の方々も、ファンの方々のニーズを念頭に置きながら、今後変更や解釈の相違の違いで、まだまだその変更に、向かっていってはどうかなと思いましたね。規則委員会はね、例えば他に最近選手がつけてるバンダナについてどうかと、まあ当然髪型は自由ですし、それをパッとこう保護するためのああいうアイテムは全く否定の意見は出てませんでした。ただロゴについてね、プロ野球ですから宣伝広告といった意味でのロゴについては、まあバンダナもしかり、でアンダーシャツやアンダーストッキングで、こうちょっと襟が見えてる時のメーカーロゴで、それがニックネームなのかメーカーロゴなのか、もしくは背番号なのか、まあいろいろありますよね。でもそれがワンポイントついてるだけでおしゃれに映り、アマチュアの選手たちはそれを身にまとい、一層頑張ろうという気になるのは、これはあることなんですよ。でも何が一番適切なのか、うん、過剰広告がそこに存在しないのか、プロ野球というその組織がしっかりとプロアマの協定の中でちゃんとした発信ができているのかというのをね、みんなが話し合ってるんですよ。なので僕、規則委員会出席させてもらっていつも有意義な時間をいただくんですけども、でも偏ってね、それ間違いだよっていうような続いたことありません。それもいい考えだよね、これもいい考えだよね、じゃあ何が一番この日本のプロ野球のためにいいことなのか、いいルールなのか、規則なのかというのを話し合っている、その場に参加させてもらったということなんですよ。まあ今後ね、申告敬遠も変わりましたし、セットポジションのこのストップの解釈も変わったし、まあ牽制球についても意見がいっぱい出たりとか、野球の展開を早くしながらファンの方々が飽きのこないように努力はずっと続けてるんですよ。で、僕が最後に言ったのは、やっぱルールの中でね、ピッチャーとバッターが公平にするには、その防具つけるのにね、保護は OK。でも、補助的なもの、衝撃を吸収するアイテムであったりとか、保護はいいけど、補助はどうかと思いますよということを発言。これは毎回僕伝えてるんですね。うん、まあ衝撃吸収剤を僕はこう例に挙げて言ったんですよ。詰まった時にバットがたわむ、バットをぐしゃっと、もう割れながら折れながらでも内野フライに打ち取るのが、バーンとたわんだおかげで内野の頭を超える、こういうことだってあり得る。あれは保護じゃなく補助に値しませんかというようなこと言わせてもらったし、もう選手会でも話し合いは進んでるみたいですよ。なので、それが今日いきなり会議があったから、こんなことが決定しましたってことは実はありません。っていうのはもう一度持ち帰って、各組織や各委員の方々がそれを持ち帰り、冷静に考えて、ほんでプロアマと共同の、規則委員会が行われ、今後それを規則委員長の方が、しっかりと歌い、確認を促し、発表になると思うんですよ。
でもね、プレーしている選手たちが一層フェアに、で一層気持ちよくクリーンなプレーができるように、こうやってねバックヤードでもね、皆が時間を割きながら競技してるんですよ。でも思いました、皆がこれだけ真摯に取り組んでね、情熱のあるこういう汚い意見をぶつけ合い、歯に衣着せぬ発言が飛び交う会議が行われている以上、日本のプロ野球はずっと発展しますよ。世界レベルですもん、技術力もものすごい上がってるじゃないですか。それを支える、もう規則委員会の方、そういうバックヤードの方の、あり方をちょっと今日お話しさせていただきました。ファイターズ OB としてエスコンフィールド、どうにか改修工事なく、何か納得する術がないのかな。これは私はどうしようもありません。皆さん、こういうのも野球談義の一つで、プロ野球の醍醐味かもしれませんね。ずっと永遠に追いかけ続けましょう。まあ、よぎに